食材や食品の鮮度を長期間高品質に保つことを可能にする技術が発表されました。ゼロコは食材や食品の温度をおよそ0度、湿度を 100% 弱に保つ技術です。一般的な冷凍に比べて細胞の破壊が起こりにくいため、鮮度の高い状態で長期間の保存が可能だということです。海外のお客さんをこうお連れした時にやっぱり喜ばれるもの、最たるものの一つがイチゴのショートケーキなんですけど、これを海外に持っていけるっていうのは非常に驚きですね。冷凍が難しい卵やウニなどの長期保存も可能で、開発した会社は流通の川上から川下まで幅広く導入されれば、食品ロスの削減や輸出食品の高付加価値化につながるとしています。そこに